四季を通じてマリンレジャーを楽しむ人でにぎわう愛媛県塩屋海岸。この海岸を6年間にわたって守り続けている高校生たちがいます。地元の伊予農業高校の生徒で結成した伊予農希少植物群保全プロジェクトチーム。彼らは生態系を保全するエキスパート集団。地道な調査と専門的な技術で絶滅しかけていた6種類の植物をよみがえらせました。その活動は生徒から生徒へ、そして地域住民へと広がり始めています。愛媛県のほぼ中央に位置する伊予市。都市近郊の農業地域として発展してきました。町の産業を支えてきた伊予農業高等学校。大正7年に設立された歴史ある伝統校です。生物工学や環境開発、食品科学など6つの学科で構成されています。放課後パソコンが並ぶこの教室が伊予農希少植物群保全プロジェクトチームの活動拠点です。塩屋海岸の生態系を守ることを目的に現在1年生から3年生37名が参加しています。土木工学と生物科学の知識を応用してこれまで数々のプロジェクトを行ってきました。公共工事によって生存が危ぶまれた希少種の保全、絶滅したとされるオカミミガイの発見、希少種を守ることは同時に生態系を守り環境そのものを保全することでもあります。こうした活動は環境大臣賞をはじめ数々の賞を受賞し高く評価されています。プロジェクトチームを率いるのは生徒からドラえもんの愛称で親しまれている玉井先生です。優しいです。とっても愉快で面白くて、なんか男だなっていう感じの先生だと思います。まずですね、負けず嫌いですね私は。それは間違いないですね。熱血感であるのは間違いないですね。2004年プロジェクトチームは玉井先生が生徒6人をスカウトして結成しました。その後10人20人30人と部員数が増え、今では地元で有名な部活動として知られています。伊予農でやっているプロジェクトチームに興味があったからです。この高校の受験を受けるときにはもうすでにこの活動に入りたいって決めてました。現在部長を務めるのは環境開発課の西山玲さんです。入る前は私の中には全く環境問題っていうのは頭の中になかったんですけど、やっぱり入ってから先輩たちの活動の姿や先生がどういうことについて問題意識を持っているかなどについて考えさせられて、環境問題って本当に身近に起こっているんだなと思って、自分たちの手でどうにかしなきゃいけないっていう責任は出てきました。プロジェクトチームの名を一躍有名にした活動は絶滅危惧種の再生です。彼らの活動のフィールド、塩屋海岸。この海岸は70年代に一部埋め立てが行われて以来、徐々に海岸の植物が姿を消していきました。なぜ植物は姿を消してしまったのか。プロジェクトチームは海岸の土壌、水質の経年変化を調べ、塩分濃度やpH値から植物がまだ生育できるエリアを検出しました。そして環境を整えながら独自の方法で移植を行い、2008年
絶滅の危機にあった6つの植物全てを蘇らせることに成功したのです。これが経過物発生です。これが経過物発生ですね。これらが、これが猫の下にですか、雪。これが猫の下にですか、これだが。これがほら、これ、コナミキソウ。綺麗な紫色の花咲かすんですけど。ビロード天月とケカモノハシについてはですね、全く私たちにとっては初めて栽培する植物であるということでありましたので、バイオテクノロジーで最初やろうとしたんですけども、バイオテクノロジーであると未生というのは種をまくことなんですけど、種をまいたものと比べると自然界では生き残る確率が低いというのが分かりまして、それで結構時間がかかって4年ぐらいかかって、最後は保育園児と一緒に植えたようなことがありましたので、結構難しいものもありましたね。この成果が新聞やテレビで紹介され、大学や行政から環境保全事業の協力依頼が舞い込むようになりました。当時部長を務めていた三好さんは、高度なプロジェクトの内容についていくことで精一杯だったといいます。本当にどの活動もやることやること新しくて、本当に次から次から新しい活動するんで、もうさっぱりわからないですよね。もうどんどん新しいことやっていくんで、でもその中でもやっぱ玉井先生は一緒にやってくれるんで、とか一から説明したり、それでもやっぱ夜遅くまで、まあ何人でも本当一人でも残っとったらもう一緒にずっと最後までやってくれるんですよ。自分たちだけでやるんじゃなくて玉井先生も付き添ってもうずっとやってくれるんで、まあ一緒に苦労乗り越えたというか、本当にそういうのは良かったと。みんなは夜の10時まで大変なと言ってくれるんですけど、実は私は生徒さんと一緒の同じ方向に向かってずっといろんなことをしているというのが楽しいんですね。それが私の一番の楽しみです。ですから、まあ、遊ぶときは遊びに行くんですけども、しないときは全くしませんが、夜の遅くまでやったよというときに、なんか達成感というのを生徒と一緒に味わっているという、その共有ですね、共感しているんですかね、そういうところがもうプロジェクトの醍醐味でしょうかね。7月8日、この日は学校行事として地域の清掃を行う課外授業の日。清掃活動は生態系を保全する基本となる活動です。塩谷海岸の清掃はプロジェクトチームの生徒が中心になって行います。これファールだろ。これ持って帰れ、魚拓にせえ、持って帰れ。それ一応燃える方。燃えるんじゃない。この日集めたゴミは45リットルのゴミ袋で50袋以上になりました。暑い中お疲れ様でした。いいですか。はい、また気をつけて帰りましょう。また明日。その翌日も塩谷海岸にはプロジェクトチームの姿がありました。この日は毎月第2土曜日に行っているクラブ恒例の清掃活動の日。地元の新聞で市民に参加を呼びかけながら7年間休むことなく活動を続けています。前日に清掃をしても気になく漂着する流木やゴミ、清掃活動に終わりはありません。6種類が植わった状態でですね、あ、これやっと終わったなと本当は私思ったんですけども、実はそうはないんですね。言われた言葉はですね、大学先生から言ったのは、終わりがない、管理体制に終わりがないんだ、地元の人と一緒にですね、ずっと続けていかんと意味がない。でそしてよみがえった6種類が生態系の一員となって、そして自然に溶け込んで、そして自立するまでは植えたけんそれで終わりじゃない、
よく言われた時にハッとしまして、それからずっと今続けてるんですね。あの掃除をしておるというふうに言われるんですけど、実はあれは、他の植物を保全してるんですよということを皆さんにアピールするんですかね。そういうような面もあるわけなんですけども、6年間に及ぶ彼らの活動は徐々に地域に広がり根付いてきました。新聞を見まして、2,3 年前から、はい、特徴がある活動されて非常にいいと思います。三好さんは自分たちの活動が地域に広がっていったことが何よりも嬉しかったといいます。最初やっぱ5人6人先生と一緒にやりよったのが、やっぱその新聞で呼びかけもしたんですよね。やっぱ呼びかけを続けることによってどんどん本当に人が増えていったんですよね。やっぱそれもそれで嬉しいですし、やっぱ一緒の目的で集まったわけじゃないですか、その掃除というもの。いろんな話も聞けるんですよね、やっぱ昔からいる人とか。やっぱやってて、ああ面白いなと。やっぱ続けてるうちにどんどん多くなって、やっぱそれもやっぱああと思いましたね。本当にもう心の底から良かったなと思いますね。ああいうのは清掃している時に朝散歩しているおじいちゃんとかおばあちゃんとかが、あお疲れ様ありがとうとかって言ってくれるのがとっても嬉しくって、あそれが自分たちのやっていることなんだなって実感できて、私たちのやっていることを知ってもらえてなかったら多分そんなことは言ってもらえないと思うので、活動内容が周りの人とかいろんな人に広まっているっていうのはとっても嬉しいことです。学校で習っている技術知識をですね、使いながら生態系を、ま、守ろうとか保護しようということが目標なんですね。でも本当はですね、そういう、意識を持っている大人になってほしい、そういうふうに成長してほしいというのがありました。でそれがまた地域にも普及してほしいということがあったわけです。それがもう究極の目標ですね。プロジェクトチームは清掃活動と並行して啓発用のポスターの作成設置や小中学生への環境授業を行っています。また海岸の様子を誰もが観察できるようにウェブカメラを設置してプロジェクトチームのホームページで公開しています。こうした住民を巻き込みながら地域と一体となって取り組んできた生態系を守るための活動が評価され、平成22年度地域づくり総務大臣表彰を受賞しました。希少植物を単に守るだけじゃなくてですね、そういう手入れをしながら海岸もきれいにしようと、つまり清掃活動もしてくるんです。でこのことがですね、やっぱり環境という問題からいきますとね、非常に地域の刺激になってですね、で地域の人たちもこうして一緒に海岸清掃をしようと、そういうような広がりが出てきてですね、そういう意味では単に植物群の、学術的と言いますかね、研究ということでだけじゃなくて、いわゆる清掃活動を通じて環境も保全していこうと、そういうような非常に広がりのある活動なんですね。でそのことは正木町としてはですね、大変嬉しいことですし、それが町内全体に広がっていっても清掃活動今正木町は非常に盛んなんですね。そういう意味では非常に嬉しい活動だというふうに評価しています。最後に今年卒業する西山さんに3年間を振り返って今思うことを尋ねました。もう結果的にこの部活に来て私はとても成長ができたので、自分的には本当に良かったと思います。その世界で取り上げられている環境問題っていうことに対して本当に身近に接することができる素晴らしい活動だと思うので、この活動は本当に続けていってほしいと思います。希少な命を未来につなげるためにプロジェクトチームの活動はこれからも次世代へと受け継がれていきます。